オルタネータープーリーからのイオンです。簡単な事例ですが、データ取りのため、イオンの波形を取得してみました。青がオルタネーター側、赤がウォーターポンプ側です。パッと見ると、赤のウォーターポンプ側の方が大きく揺れていて、こちらが怪しく見えます。でも、原因は青のオルタネーター側でした。理由は、音の出始めのタイミングと波形の粗さです。拡大してみると、青のオルタネーター側が先に乱れています。その後に、赤のウォーターポンプ側が大きく揺れています。つまり、赤は大きくなっている。でも、青は先に弾いている。イオン診断では、一番大きく揺れている場所が犯人とは限りません。イオンの候補が近くに複数ある場合には、こういった診断も有効ではないかと感じました。詳しい内容は、長尺動画で解説しています。